はい、どうもジャンダルケです。というわけで今回は世界的に大ヒット中の PUBG、 あちらのエンジンかなを制作しているチームが手掛けました、こちらのフォートナイトっていう CS のゲームですね。はい、まあ元々 PC であったみたいなんですけど、例えばこちら北米版の方で無料で配布してるみたいです。で、本当にこうシステムがね PUBG に似てるということで、まあちょっと絵のタッチはね全く違う、こうアメコミっていうのかなみたいな形なんですけども、本当にこうシステムがPUBG よりもいろんな機能があったりだとか、逆にこう PUBG より劣る部分があって、本当にこれはこれで楽しいゲームとなっております。で、まだちょっと鈍化通はしてないんですけども、かなり惜しいところまで行くようになりましたので、ちょっとねそちらの方、まあこういうところが似てるよねとか、あこういうところ面白いよねっていうのを実況解説しながら、やっていこうかなと思います。もしよろしければ、こういった動画とか上げていきますので、チャンネル登録の方よろしくお願いします。では早速やっていきましょうか。こちらのコンセプトっていうのが、PUBG とは違って、その物をね作ることができるんですよ。壁を作ったりだとか、逆にこう階段を作って上がれないところに上がったりだとか、そういった形ですごいこう奥深いというか、すごいこう PUBG みたいな形でこう毎回マップが固定というよりか、マップそのもの、最終的な地形を自分で有利に作っていくって形ですね。で、こちらが、ロビー待機画面となっております。マッチング中ですね、ただいま。で、人数の方は、PUBG と同じ100人まで入ります。で、こちらね皆さん気になったと思うんですけど、こちらがね物を破壊することができるんですよ。建物を壊して、その地形っていうのかな、本来あるべきはずの建物が全くなくなってるっていうこともありますので、本当にこう戦略性に長けるゲームっていうのかな。さあ、こちらが飛行機となっております。気球にバスっていうね、なかなか斬新なんですけど、なんか名前はバトルバスって書いてあるまんまだね。で、マップはこういった形となっております。そうですね、なんかマップ全体的に PUBG と比べてちっちゃいかなと。ここら辺で降りようかな。ここら辺で降ります。よし、多分あそこに行く人多いと思うから、こっち行こうかね。ちょっと離れの方行きましょう。よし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 。いや、なんかこの降下の仕方っていうのはまんま PUBG だよね。うん。で、これの親切なところは、何秒後にこう範囲が迫ってくるよっていうのはちゃんとお知らせで出てくるので、画面の端っこ見てなかったわってたまに PUBG であるじゃないですか。それもなく、すごいいいですね。さあさあさあ。で、パラシュートではなくて、こういった形のパラグライダーではないよな。なんだろうこれ。ちょっとよくわかんないんだけども、これがね結構操作しやすくて、この作品は PUBG より明らか操作しやすいですね。うん、コッドとかやってる人はねすごいこう馴染み深い作品なのかなと。よいしょ。で、こういう形で屋根の上に降りてからのガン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 殴って、よし。お、ロケットランチャーじゃん、やば。レジェンドいいっすね。なかなかゲットできないんだけど、このゲーム知ったのもホラフキンさんっていう方がいるんですけど、あの方がやってて、あ、なんかすごい面白そうだなと思ってパソコン版ダウンロードしたんですけど、なんかすぐに CS が出るということで北米版持ってたんで、こちらダウンロードさせていただきました。普通にね無料だったらやっていいかなぐらいで面白いよ。ただまあ日本で流行るかな。 PUBG が流行ったから何が流行るか分かんないんだけど、まださあ一応範囲ギリギリには入ってるんだけど、ちょっと海岸沿いの方行こうか。結構あるね、まあ、こういった形で弾とか拾いながら、こういう邪魔だなと思ったら壊すこともできるんですよ。よいしょ。さあ、弾が入っているボックスを見つける。オッケー、弾回収。よいしょ。宝箱ゲット。いいね。いっぱいあるんだけども。サブマシンガンか。とりあえず武器はサブマシンガンと、ショットガン。そしてロケットランチャーということで、なかなか近距離、遠距離が、充実した装備ですね。やっていきましょう。さあ、地下の方に行きまして、包帯。で、これがアーマーですね。これちょっと欲しいな。これを飲むと、体力の上に見えます。この青色のゲージが増えます。50%。よいしょ。で、そして拾っていきましょう。ちょっとね、まだまだ操作慣れないところはあるんですけども、そこら辺はご了承いただけたらなと。とりあえずこの家解体するか。楽しい。いや、なんかね、割とこういうところ爽快感って好き。こういうところはね、日本人もマインクラフト流行ったから、流行ってほしいっていう他力本願でもあるんだけども、どうだろうな。本当わかんない。何が入るかわかんないからね。ね。PUBG も最初結局みんな、どうせ流行らないのこんな PC ゲーって言ってたのが、ね、日本でも大ヒットしちゃったっていう形で、まあこういった形でね家も解体できますし、すごい自由度の高いゲームですね。よよ、あ、壊れた。よーし、何が入っている。おーっと、スナイパーライフルか。スナイパーライフル、いやー、ランチャーとどっちがいいだろう。サブマ捨ててスナイパーライフル持ちますわ。どこにいるんだろう。あ、スナイパーライフルあるんだ。そういや、これを使ってなかった。痛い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 、バレてたんだお前。スナイパー、あいつもスナイパーライフル持ってますね。俺とスナイパー勝負するか。よっ、いけ。オッケー、当たった当たった当たった、当たったよ当たったよ、当たったけど当たったけど、あ、待って、それやばそう。スナイパーライフルが難しい。ちょっと上らへん狙って。イエー、どこで暗い。よっしゃおー、とりあえず開幕は潤沢。お、暗い。よいしょ。死ね死ね、持っていく。オッケー、ダブルキル。
どっかから撃ってきたんだけど、あそこか。オッケー、やるか。上から出塁すると、オッケー、いいっすね。こんにちは。お、当ててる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 。持っていけるかなあれ。7発か残り。ちょっと心もとい気がするんだが、回復してるところをちょっと狙っていきたい。いやー、木に隠れてるなあいつ。大丈夫か？いた！後ろ？もう、あ、いるなあそこ。とりあえず上からスナイピングしましょう。いるね、戦ってるね。いいねいいね。盛り上がれ盛り上がれ。いいぞいいぞ、やってんねやってんね。どっちか勝て。オッケー、そして俺は後ろからお前処す。漁夫の利作戦。あそこ？オッケー、キルは入ったんだけども。あ、いるね、いるね、いるね。まだいるね。結構集まってるよ。はい、お疲れ様でーす。はい、お疲れ様でーす。はい、まそうでーす。あ、やばそう。お、くれ。よーし。オッケー。あ、レジェンド持ってる、こいつ。でかくね、それ。あ、いるいるいる、左いる、左いる。これは、威嚇射撃ぐらいしとこうか。威嚇射撃。よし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 。これで逃げよう、これで逃げよう、これで逃げよう。いつも後ろからバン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 撃たれてるだけだから危ない。ほっ、威嚇射撃じゃ。ほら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 。よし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 。これでかい、これでかい、これでかい。撃たないでね、撃たないでね。よし、さあ次の範囲はどこだ。そこか。早めに入って立てとくか、ものを。あ、ここ強そう。え、めっちゃいい場所見つけた。やった。あ、いるわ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 。もうちょっと狭まってきてからやるか。いるぞ、メルマおるぞ。こいつおとりに使うか。バレないんですね。ほっ、くれ。オッケー、お疲れ様です。いいっすね。待って、めっちゃ落ちてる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 。待って、やばそうやばそうやばそう。あー無理。もうそのアイテム自重で落下するのやめてくんねえかな。あ、いた、いるな。足音を消しても無駄だ。近接はこれでいきたい。上か。待って、争ってる。俺じゃない、俺じゃない奴らが争ってる。待って、タイヤがある。ジャンピンジャンピンジャンピン。お、待って、近くいる。いた。ほっ、くれ。よいしょ、オッケー。で、多分これを回収してる時に来られたら困るから、こういう形で立てとくんですよ。そう、こういうのも割と大事。これ強くないね。これ強いでしょ。いいねいいね。これい、あ、やばそう。あーあーあーあ、行く行く。オッケー、後ろからスルーするぞ。あー、やばそう。ほっ、かわせかわせ。お前はおしまいじゃ。オッケー、レジェンドスナイパーか。あれだな、サウマシンガーの方ちょっと使いにくいな。あー、なんかあそこで作ってるわ。かわいい。スナイパーライフル。当たった！ワンショワンキル。いるいるいる。怖いよー。怖いよー。え、てか、あと11名か。ほっ、ほっ、お疲れい。え、スカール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 。やった。スカーか。面白そう。これ一番半端なくない？いや、どう見てもここにいるよーってことだもんな。とりあえず、後ろからは来ていない。やっぱり前か。あと7人。ちょっと近くだなー。けど目の前。取りに行くか。俺のこっちの方向はいないから、こっちから回っていきましょう。あー、なんかめっちゃでっかい家作ってるもん、あそこ。やめてー。これ何？上から占領していく形でいいのかな？どうしよう。やめて、撃たないでね。撃たないでね。お願いします。よーし。草っぱ大作戦。ちょっと頭出ちゃってるけど気にしない。目の前にいる。目の前に2人ぐらいいる。あ、スナイパーライフル抜くか。ほっ。当たった？当たってないよね。ワッツ？狙い撃つで。なんか変な、なんか、あれだ。銃弾で木壊せるんで、木も当たり判定しっかりとあるんですよね。木っていうか、葉っぱの先っぽ？しかも目の前にいるんだよね、あれ。ね、目の前にいるよね、あれ。お、いるね。ほっ、オッケー。とりあえずお前カットするじゃん。てか、あと一人じゃん。こんにちは。こんにちは。え、絶対向こう入ん。あー、なんかいそう。ほら。いるいるいる。やってるもんね、なんかほら。見えるよね。怖いよ。え、これ絶対負けたじゃん。次の範囲向こうだよね。
裏回っていけるんかな、あれ。マップがちょっとよく分かってないからな。把握してないからな。あ、絶対負けた、これ。最悪。範囲にしばかれた。あ、けどここも入れる。よ、これ建物作るより木入った方が強いんじゃないって思うけどね。これ登れへんやろ。ほら、登れへんやろ。で、後ろ範囲来ている。もう無理じゃね？もう負けたやん。作ってる間にやられそう。待って、俺、こういう建設に関しては俺初心者やないぞ、お前。なんかすごい売ってるけど。よ、よ、よ。高みを目指す。そして、ここら辺で武器を切り替えていきまして、最後、範囲に愛されなさすぎでしょ。あ、いけるんじゃない？これ。ほら。あ、落ちる！嘘でしょ！オーマイガー！オーマイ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 、そんな無理だって、やめろー、そんな無理ゲーやん。これ山の上を登れないっていうのはマジで鬼畜。ちょっとした操作ミスが普通に死んじゃうからね。それはシューティングゲームだから、それはもちろんそうなんだけど、なんかちょっと違うよね。そう、マインクラフトで滑り落ちるときあるじゃん。あれをしちゃうともう 100% 負けちゃうみたいな。やばいな、これ難しいな。頑張ろう、ちょっと。モチベ上がったわ。それではね、こういった形の動画、毎日更新していきますので、よければチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではご視聴、ありがとうございました。あいつはスナイパーライフル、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 スナイパーライフル。出会ったら攻撃中。カウンター言えば、お前。あれ、カウンター出せない、出せないのか。いや、希望来い。フラグオンラインはからの後ろ下がれ、お、倒した、池田やった。これ何、何これ、何、スパイダー雲の皮、あ、ちょっと待ってください、やめろー、何をキーが動かない、駐車止め、おー、あっした、マジで嘘、お前が、お前が、ちょっと待って、嘘やろ、フリーホールで、マジで嘘やろ、え、違う違う違う、マジでわざとちゃうやん、マジか、全然見えへん、全然見えへん。